大丈夫だよ。初めての動物病院な。怖いな。怖いよね、急に環境が。玄関でもほら固まっちゃってたからね。何玄関で。玄関で。指がブルンブルンブルン。大丈夫？もなかだより。はい、お願いします。大丈夫だからね。ママ。お姉ちゃんついててくれてよかったね。固まっちゃってる。怖い音楽流れるね。怖い音楽ではない。ちょっと収まってきた震えが。少し慣れてきたかな。これ聞いたことある。緊張してお漏らししないかな。するかも。初めての注射、大丈夫だったか？